プロビットの達也と、ハリソンの達也です。普段はメジャーデビューもしているバンドマンですが、ということで、アルバム、メジャーセカンドアルバムですね、トリニティが12月22日に販売となりますので、ぜひ購入よろしくお願いします。お願いします。概要欄に予約できるリンク貼ってありますのでご覧ください。ということで今回ですが、アニメシンプソンズが予言を的中させた10のことについてやっていきたいと思います。まあ日本人にはあまり馴染みがないと言っても、30年も続いているアニメなんですが、まあ、アメリカの一般的な中流階級の家庭事情をシンプソン一家に要約して表現されており、そのライフスタイルを皮肉ったパロディアニメとなっているんですね。シンプソン一家はホーリー、そして妻のマージ、息子のバートと娘のリサ、マギーの5人で、まあ、一つの家に暮らしているってアニメなんですが、まあ、アメリカの方では日本でいうドラえもんとかに近いのかな、まあ、皮肉ってるからちょっとちびまる子ちゃんとかか、え、そうなの、あたしんちとか、あたしんち近いかも、ね、近いよね。ということで、はい、このアニメに出てくるシーンというのが後に発見されたりとか、まあ後にあれこうなっちゃったよねっていう予言を表しているものがたくさんあると。なので今回はそれを見ていきたいと思います。まず一つ目、馬肉スキャンダル。画像こちら。1994年、小学校の給食のおばちゃんらしき人が馬のパーツ盛り合わせという缶に肉を混ぜ込む姿が映ってるんです。アニメの中ですね。そのエピソード放送後から9年後、アイルランドの食品安全管理局は牛肉バーガーの3分の1に馬の DNA が入っていることを見つけました。豚肉の 85% は馬の肉だということが分かったということで。馬を混ぜてたってこと。はあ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 、かさ増しに。そうだね、よくスーパーで売ってるさ、コシヒカリとかいろいろあるじゃないですか、うんうん、であれコシヒカリって売ってるじゃん、うん、俺何パーセントコシヒカリ含まれてればコシヒカリって書いていいとかあるから、うん、コシヒカリじゃないとか混ぜてんだ。そう、でもある基準を満たしてればコシヒカリって名前でいいんだ。だからそれのもう悪だよね。それがバレてない時にアニメで描いていて、うん、それが9年後に当たったってことですね。続きまして、虎に首を噛まれたマジシャン。実際にホワイトタイガーとライオンを扱うマジシャンとして活動していたジーク・フリートとロイという方がいたんですが、2003年、ロイはショーの真っ只中中にホワイトタイガーに噛まれました。でホワイトタイガーは最初ロイの服の袖を噛んで彼を抑え込んだ。で代役の人が舞台袖から出てきてタイガーとロイを離そうとしたのが逆効果になって、ホワイトタイガーはもう切れたというか、うん、暴れ始めてロイの首を噛んだまま舞台袖に消えていった、うん、で会場で見ていた観客はロイの首は犬に噛まれたぬいぐるみの首みたいにちぎれかけていたとコメントをしています。ロイは奇跡的に一命を取り留めたものの、後日後遺症に悩まされてキャリアを断念。ロイは現在75歳になっているということで、ちぎれかけたのに一命取り留めた。いやすごいな、技術、ロイの生命力と、うん、ねえ、医者の技術がすごい、えげつないね。でこれも予言されてるんです。そうでしょ。画像こちら。ホワイトタイガーだね。で横になんかいますよね、うん、この出来事が起きる10年前、ザ・シンプソンズのエピソードでもジーク・フリロートとロイを連想させる2人の男性マジシャンが出てきて、うん、ホワイトタイガーに乱暴に引っかかれるっていうシーンが描かれていた。ほぼ一致だ。10年前よ、しかもさっきも9年前だし。そう、なんかね、似たような10年周期を狙ってるじゃないけど、うんうん、これを予測してるのはすごくないですか。けどそんな事故やろうと思ってできないの。できない、できない。虎の気分もあるし、うんうん、虎の気持ち、虎の気持ち虎の気持ち続きまして、ロンドンのザ・シャード設立も予言ということで、 EU でも最も高いビルとして注目を集めるザ・シャードは2013年に完成しました。87階建てのこのビルにはオフィスとかレストランとか、まあ、たくさんのものが入っているんですが、外観が特徴的で、見てください。なかなかビルとしては作らないですよね、この細長いなんかね、あのスコーンみたいな感じ、はいはい、で、シンプソンズ、画像こちら。奥にあるって抜けにそっくりになるんですよ。1995年のエピソードでは小型飛行機がロンドンの時計台に近づき、ザ・シャードらしき高層ビルが見えているのが映されていると。まあでもこれを真似て作ることはできるよね。ビルの設計者たちがシンプファンズで、シンプファンズ一緒にこういうふうに作ろうってなった、はい、なった可能性もあるよね。あ、この場合は確かにそうだ、うんうん、予言じゃないから。あ、そうかそうかそうか。続きまして、エボラ出血熱の流行。2014年、エボラ出血熱が大流行。ザ・シンプソンズはその17年前に予言していたということで、病気になったバートに母が絵本を読んであげるのですが、このタイトルがお猿のジョージとエボラウイルス。本当？じゃあもともとエボラウイルスはあったのか。
あったんだ。で最初にエボラ出血熱が見つかったのは1976年、その時は世界的に大流行はしなかったと。2000年代になってエボラ出血熱が大流行した時にこのシンプソンズの説も話題となったということで、流行る前にもう言ってるってことだ。そうだね、だからそれは知識があっただけなのかな。まあまあそうだね、うん、の可能性がある作者がね。続きまして、アップルウォッチも20年前から発案されていたということで、現在のエンジニアたちが、まあ、アニメからひらめいたのかと思わせるような絵があります。こちら20年前にザ・シンプソンズで発案されていた携帯の形をした腕時計。おここで喋るっていう声がね、アップルウォッチも電話できますからね、開くんか。これはアップルウォッチを予言しているんじゃないかということ。かっこいいね、逆に欲しいかも、なんか開いた、ここで開けたら。ああ、うん、まあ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 。続きまして、ノーベル賞受賞者の名前まで的中。ベント・ロバート・ホルムストロームさんは経済学者で、2016年、彼はノーベル経済学賞を受賞しました。現在はマサチューセッツ工学大学で教授を務めているんですが、ザ・シンプソンズではキャラたちがノーベル受賞者の名前を予想するシーンがあったんですが、うん、そこにこの方の名前載ってるんですよ。そんなシーンあるアニメあんの？逆にねすげえ。ノーベル賞を予想しようぜみたいなね。まあでも多分その時有望の科学者ずらーって書いた説あるよね。ああ、そっかそっかそっか。さっきのアップルウォッチの件といい、結構そのなんて言うんだろうね、この作者自体が賢いじゃないけど、はいはいはい、目の向け方が違うのかもね。 あとやっぱ当たったやつはこれで取り上げられるけどさ、多分何発も外してるよこれ。ああまあまあまあ、まあ、それねずっとやってるアニメだからね。次が最後でございます。3つ目の魚。ロバートは核に汚染された水によって突然変異した3つ目の魚を捕まえました。ブリンキーという名前を付けたエピソードが1990年に放送されました。その放送から10年後、アルゼンチンの貯水池から3つ目の魚が実際に発見されました。この魚が釣り上げられた貯水池の近くには原子力発電があった。えという、だから核によって汚染されたっていうエピソードですから、まあ、原子、そっか、核ですよね。本当にじゃあ3つなんだね。そうなんですね。ということで以上がザ・シンプソンズが予言した未来の当たっている出来事でした、うん、多分これからもバンバン出てくるし、出てくる。え、続いてんのかな今でも。続いてんじゃない、もし無駄なるなっていう戦法の可能性ある。そうそうそう、実はそのいろんなことが起きた企業とかもシンプソンズとグルで、うんうん、そうやってやることによってシンプソンズ伸びますよね、じゃあシンプソンズこういうことできますよっていう、あ、なんか経営がある案件ね。あ、まあまあまあそんな気もしなくもないけど、はいはいはい、まあ10個も当ててるっていうのはすごいことなので、ね、まあ、見てると未来のことが分かるかもしれないということで、うん、気になる方はぜひチェックして、こんな予言もあったよ、これもしかしたら当たるかもっていうのを見つけた方はぜひ僕らに教えてください、うん、ということで僕たちはこのような動画を毎日発信しておりますので、面白いと思った方はチャンネル登録と高評価、そして通知ボタンをお願いします。では次回の動画でお会いしましょう。さよなら。疲れちゃったよ優等生、思ってる言葉も言えなくて、誰のために生まれてきたの、はみ出せば劣等生、叫んだこれは私の人生。Yeah.